皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。創作欲チャンネル動画のご視聴ありがとうございます。今回はですね、久しぶりに、福島県は広野町にあります、まあ、とある場所に来てるんですけれども、昨年の9月に一度来た巡検に来た場所なんですけれども、こちらの、広い大露頭があるところで、まあ、その時はまだ9月だったんで、結構こう周りもこう藪が濃くてですね、あまりちょっと奥の方には入っていけなかったんで、まあ、川の、天石を、まあ、拾ってこう探してみるということをやってたんですけれども、まあ、今こう冬の時期になってましてね、こう辺り見ては分かれたかったんですけど、その藪が だいぶこう薄くなっているので、できれば、まあ、上掘りはしないですけど、ちょっとこのちょっと高いところに上がって、まあ、どんな感じの地層があるのかっていうのをね、見てみたいのと、で前回は、こちらですね、砂防堤のこの下の方を、歩いたんですけれども、今回はですね、この砂防堤のこっち側上側の、この川の中をちょっと歩いてみて、まあ、天石とか、まあ、ノジュールとかあればいいと思うんですけど、まあ、それをちょっとまずは見てみたいと思います。はい、はい、というわけでこれ今大露頭のこの一番真下のところにいるんですけれど、ちょっと1月最初の体験発掘アムナイセンター行った後に、ちょっと寄ってみて下見に来たんですけど、まあその時に見つけたこれですね。なかなかいい天石かなと思うんですけど、まあこう歴がめり込んでたりして、まあこうなんか地層っぽいのが見えてて、でここですね、これものすごい貝の密集してる石なんですけど、こういう風に、まあ、石が刺さってたりするんで、まあ、この中に何かしら化石が入ってんじゃないかなと思うんで、とりあえずその、こっちの方にある川の中をちょっと見てから、この石をねちょっと割ってみたいと思います。はい、1時間くらい、沢の中歩いてみたんですけど、ちょっとそれらしいものは見当たらなかったんで、はい、やっぱ2019年の台風の時にだいぶここを現れちゃったのかなっていう気はするんですけど、まあそれでなくてもちょっとね、そういう海でできたような石的なものはちょっと見当たらないんで、この沢の中にはやっぱりないのかなという感じがしますね。なのでそこにある、最初に言ってたノジュールっぽいやつをちょっと割ってみたいと思います。一瞬サメの墓と思ったんですけどね、これ多分2枚1回ですね。
巻き貝かなと思うんですけどね、これね。ちょっともうちょっとクリーニングしてみないとわかんないですけど、巻き貝っぽいです。はい、これはよくアンナシセンターでも見かける玉貝、まあジロディスですかね。はい、1時間くらい、ハンマーでガンガン叩いて、まあ見つかったのはちょっと被害が2つと、あとはみんな2枚貝の化石とかかけらとかですね。なのでちょっとアンモナイトはちょっと見当たらなかったんですけど、まあゴムをね、ちょっと掘ってみたいなと思うんですけど、とりあえずゴムはですね、このノジュールではなくて、ゴムはですね、このサボテンの下のこの辺、ちょっとピントが、ゴムはですね、このサボテンの下にこの辺、この辺にちょっと白っぽく見えるとこがあったと思うんですけど、あそこにもこう貝の密集層があったりするみたいなんで、そっちの方をねちょっと掘ってみたいなと思います。はい、はい、ゴムになりました。で、ここはですね、さっき言ったサボテンの下の方なんですけど、ここにですね、はい、これ、まあ、貝のまた密集層がここにだーっとあるんですけど、この下の方もそうですね。はい、一応ここをちょっと掘って今日はまあ終わりにしようかなと思うんですけど、ちょっとなんか怪しいものが出てきました。ちょっとアンモナイトと判断できるかどうかなんですけど、もうちょっとクリーニングしてみないと分かんないんですけど、ちょっと分かんないですね。はい、というわけで、ゴムもみっちり
こう掘りたかったところだったんですけれども、ちょっと午前中頑張りすぎたせいかちょっとね、右手がもう悲鳴を上げまして、開始早々30分くらいでも、最初に掘ってたところは諦めたんですけど、午後もですね、ちょっと成果はあまりよろしくなかったんですけど、まあ掘ってる途中でイノセラムスっぽいものを見つけたんですけど、そこでなくしてしまいました。はい、ちゃんと分かるようにして置いとかないとね、すぐ自分はなくしてしまうんで、はい、でまあ一応午前中に割ってたノジュールはまだ残っているので、まあ、家帰って、割ってみて、何か成果があればまた別にご報告したいなと思っています。はい、で、いわき市アモナイトセンターの体験発掘についてなんですけども、現状では3月27日までは体験発掘はもうやらないということになってまして、まあ、再開は早くて4月になってからということですね。はい、まあ、今日はその再開に向けての、まあ、リハビリになればいいかなと思ったんですけど、まあ、ちょっと疲れすぎちゃったかなっていう感じがします。はい、まあ、アモナイトセンターでの体験発掘が再開されましたらね、また行って、発掘の動画とか作ってみたいなと思っていますので、その次はまたよろしくお願いします。はい、というわけで最後まで動画のご視聴ありがとうございました。よろしければグッドボタン、チャンネル登録もお待ちしております。関連動画再生リストからよろしければ他の動画も見ていってください。それではまた別の動画でお会いしましょう。